皆さんこんにちは。女子バレー選手としてパリ五輪にも出場した古賀紗理那選手。今回はそんな古賀紗理那選手に関する現役できる発言や過去に持ちかけられた1億円のオファーからタレントへの転身疑惑などについての話をご紹介しましょう。パリ五輪を控えた2024年7月9日、古賀紗理那選手はパリオリンピック2024をもちまして現役を引退することにしましたと、パリ五輪への出場を最後に引退することを発表しました。古賀紗理那選手は主将でエース、日本代表の中心であるだけでなく日本女子バレーを牽引する存在だったため、その決断に驚きの声やまだできるという声が上がっていました。しかし古賀紗理那選手はありがたいけどと前置きした後、結婚したから子供が欲しいんじゃないか、だから引退するんだろうと言われることも多いですけど、そうではなくて本当は東京五輪が終わって1シーズンやったらやめようと決めていたので、そこから気持ちを立て直してここまでやった自分を褒めたい、先のことは決まっていないですけど違う環境に触れるのは楽しみだし私の人生を楽しみたいと思っているんですと言い切りました。これまでの選手生活の中で印象深い一本を尋ねられると、私はもともとサーブが得意じゃなくてチームに入ってからもすごい怒られていて、でも常に攻めるっていうことは意識しながら打ってきました。最近で言えば印象に残っているのはパリオリンピックのブラジル戦、マッチポイントの時にこういう時に入れていくサーブを打っても全く次につながらないし意味がない、とにかく強気でサービスエースを取りに行く気持ちで打ったサーブがエースになった、その時に成長したってすごく感じたので一番印象に残っていますと答えていました。続けるとなればもっとできるのではないかという質問には、できます、 100% やれる、むしろさらに成長速度を上げてもっと上手くなれる、それは絶対自信があるし今までの生活で体を整えてプラスして違うことも取り入れればもっともっと成長すると思いますと即答。実は古賀紗理那選手、パリオリンピック後の1シーズンにトルコのワクフバンクに来ないかとオファーがあったそうです。世界最高峰のトルコリーグに属するワクフバンクはかつて木村沙織選手も在籍した世界のトッププレーヤーが集うトップクラブ、出された条件も破格だったらしく、最初提示されたのは1億円、もう引退するからと伝えたら、じゃああと30,000万から4000万プラスするから来てくれないかって、お金が全てじゃないけどそれだけ評価してもらえることはありがたかったし、海外でのプレーに興味がなかったわけじゃない、もしもそのオファーが1年前とか2年前だったら行ったと思います。でももう辞めると決めた後だったので私はできないとお断りしましたと明かしていました。なおオファーがあったのはそれが初めてではないらしく、東京五輪からの3年でトルコ、イタリア、アメリカ、各国リーグのクラブからだけでなく日本の大阪マーベラスでプレーしたアンドレア・ドルーズさんからもアメリカにできる新しいリーグで一緒にやらないと連絡が来たこともあったのだとか、興味がないわけではなかったと言いながらもなぜ海外でプレーする選択をしてこなかったのか、東京五輪を終え再びやると決めた時点で古賀紗理那選手はパリ五輪をゴールと定めていたようです。プロとして生きる異国の選手たちと戦えばスキルは向上するかもしれませんが、短い時間で言葉の壁や環境に適応できるかという問題もあります。熟慮した末に日本で体作りから見直し、パリ五輪で悔いの残らない最高のパフォーマンスをして引退するという道を選んだのだとか、そのため破格の契約金や年俸にも踊らされることなく自ら決めた選択を貫いてパリ五輪を最後に引退したのでした。考え方のベースにはリオデジャネイロ五輪に落選した2016年に父・浩正さんからかけられた言葉があったと以下のように振り返っています。選手として生きるよりもそれからの人生の方が長いと、当たり前のことなんですけど本当にその通りだと思ったし、だったら私は自分が一番いい時だろうが悪い時だろうが
ここでやめると決めて、そこまで頑張ってまた次の楽しみを見つけたいと思った。それ以上の理由はないですね。お金をいくらもらえたとしても、選ぶのは自分で、生きるのは自分の人生。いつか復帰するだろうと無責任に言う人もいるけれど、私の決意は固い。これから先も選手としてやることは絶対にないです。選手を引退した後の未来についてはまだ構想段階で何も決まっていないと言いながらも、古賀紗理那選手が語るイメージは具体的でした。本気で上手くなりたいと思っている子たちに向けたクリニックをしたい。全体に向けたバレエ教室ではなくて、本気で上手になりたい子たちに向けて、ブロックの基準の取り方とか、そのブロックに対する攻撃の仕方、バレーボールの考え方をちゃんと教えたいんです。タレントに転身するのではないかとの噂もあり、テレビ局関係者はプリンセスメグの愛称で親しまれた栗原めぐみさんは、現役時代から芸能プロに所属し、引退後には写真集を発売しました。カフェを経営していた木村沙織さんはモデルとしてランウェイデビューを果たしていますし、加納舞子さんはタレントとしてバラエティ番組に多数出演しています。旬で話題性のある古賀さんがタレント転身を考えているとすれば、どの事務所も喉から手が出るほど欲しい逸材ですと語っています。なお古賀紗理那選手は、自分がいなくなった後の女子バレーの未来について、すごく言い方が悪いかもしれないですけど、このままじゃ負けるし苦しむと思います。それぐらい女子バレーは本気で変わらないと絶対に勝てない、危機感しかないですと辛辣に指摘していました。考えて動ける選手が圧倒的に少ない。それは選手個々の問題でもあるけれど、これまでの環境も大きいと思っていて、私も含めてほとんどの女子選手は小学生、中学、高校、ずっと言われたことをやるだけ、指示を待って動くのが当たり前だった。だから自分で動いたり考えたりできないし、できる土壌がない。だから正直に言えば、日本人選手を相手にして戦う V リーグはすごく楽でしたと語っていました。古賀紗理那選手は東京五輪からパリ五輪までの3年間を一番成長できたと振り返っています。実際に V リーグや皇后杯の決勝、ここぞという場面での決定力や勝負強さは群を抜いていました。それは食生活を含めた日々の生活から、体作りを徹底し、より高く飛ぶ、早く動くためのトレーニングに取り組んできた成果に他なりません。楽でしたと語った理由について、私に対してどういう対策で臨んでいるかすぐ分かるんです。だから私はその逆に打つ。それでバンバン得点を決められたら、普通は試合の中で対策するけど、最初から最後まで古賀に対してはここを締めてここで守ると決められた通りにしか動かない。自分で考えられないし、指示待ちの選手が多いから V リーグでは楽に決められるって思っていました。考えてプレーすることで新たな楽しみを見出す、そう話す古賀紗理那選手も、最初からそうだったのかと言われれば決してそうではなかったようです。自身も NEC に入った頃や日本代表に選ばれるようになった後も、指示されるままに動くだけだったと振り返っています。古賀紗理那選手を変えたのは、転機は日本代表で主将を務めてからだと言います。きっかけは、かつて日本代表の主将を務めた木村沙織選手の存在なのだとか。共に180センチを超える大型アウトサイドヒッターで、攻撃でも中心を担っているため、高校生の頃から古賀紗理那選手は木村沙織選手と比較されることが多かったのです。古賀紗理那選手はかつて自分が抱えていた弱点について、沙織さんは勝負どころでも一人で頑張って自分が決める、本当にすごいんです、その姿勢は尊敬しかなくて、私もそうなりたかったけど、私は一人じゃ決められない、周りの選手にやってほしいこと、助けてほしいことがいっぱいあったから、もっと全体がこうすれば点数を取れる、自分もより点を取れる状況が作れるから、こうやって組み立てた方がいいんじゃないかと考えるようになったんです。だからセッターに対してはトスをこうしてほしいと言うし、ミドルやサイドの選手にもどんな時も助走に入ってきてほしいと伝えてきたし、言うからには自分がやらないとダメ、どう動けばいいか、
どうやって攻撃をしてブロックするのが一番効果的なのかめちゃくちゃ考えるようになりましたと語っていたのでした。いかがだったでしょうか。今回紹介した古賀紗理那選手に関する現役できる発言や過去に持ちかけられた1億円のオファーからタレントへの転身疑惑などについての話はここまでとなります。最後まで動画をご視聴いただきありがとうございました。コメントを残してくれると嬉しいです。チャンネル登録高評価もぜひお願いいたします。それではまた。